で、84歳の時にはアメリカのメトロポリタンですよね。だからなんでしょうね、なんかその辺のね、ストレスのない買い物が楽しいんでしょうね。そして非常にリアウエストさんとか白髪もね染めずに伸ばして、島田純子さんもそうですけど、皆さんもその白髪を生かしてすごいおしゃれにヒールを履いたりとかしてね、ファッションを楽しんでるので、私もまだまだこれから50年後40年後もそういうファッションを楽しんでいけたらななんて思う、そんな作品でした。この先、一般道検問取締りにご注意ください。この先、一般道速度取締りにご注意ください。